Steph. オンザピッチでもオフザピッチでも、リーダーシップがあって本当にチームをまとめてくれるキャプテンです。 How did she help you when you first joined the club? いつも気にかけてくれて、毎朝声をかけてくれて、何か分かんないこととかあった時にはいつも教えてくれます。You can't do it! It's already been done, there's no need to do it. Oh, Ki. いつもロッカールームで歌ったり踊ったりして、元気なのが印象で、ピッチでは本当にいつもスーパーセーブをたくさんしてくれて、チームを救ってくれてると思います。Hey guys, it's Kara Keaton here. Happy to sign my new contract here at City. See you. Oh, Kirsty. Off the pitch, では、いつも、おしゃべりをしている印象で、本当に楽しい人柄だなっていうのが一番で、ピッチでは本当に足の速さを生かしたプレーだったり、攻撃でも守備でもそのスピードを生かしたプレーが特徴的だと思います。Hector, please. So, what are your hobbies, Hector? Tell me something about yourself. Off the pitch, でも、結構楽しいことが好きで、on the pitch でも、プレー中に、楽しいことが起きたりすると、笑顔が溢れるような選手で、本当に、まあ、皆さんも分かっている通り、本当にドリブルとスピードが特徴で、チームで一番チャンスを作れる選手なんじゃないかなと思います。ライアー。いつも、オフザピッチでは本当にたくさん喋っている選手の一人で、ご飯の話をしたりとかもよくしています。ピッチでは本当にスペインの選手らしさというか、本当にテクニックがあって、一緒にプレーするのが楽しい選手の一人です。年齢が近いので、いつも、まあ、バニーと3人でご飯を食べたりすることも多くて、すごく優しい人柄です。ピッチでも本当に中盤で一緒にプレーしていて、たくさん助けられていますし、近くでプレーするのが好きな選手の一人です。バッケン。すごく、オフ・ザ・ピッチでは本当に楽しい人柄で、いつも、陽気な選手の一人です。ピッチでは本当にパワフルなところも生かしながら、テクニックも持っていて、本当に得点が取れる、味方にいると心強い存在です。Because of me.